高橋ラボラトリーウイス、皆さんこんにちは、高橋です。今回の動画はですね、先行のハサウェイの劇場のですね2週目特典をゲットしたので、こちらの開封と、まあ、ついに劇場公開がもう2週目を迎えておりますので、ちょっと高橋の方で、実際に先行のハサウェイの感想などをちょっと言っていきたいなと思います。まあ、ネタバレ要素も十分に含みますので、何卒ご了承の上ご確認ください。はい、ということで先行のハサウェイですね、まあ、公開初日から見に行きましたが、今のところ僕は、通常の劇場と、あとは 4DX、そしてドルビーアトモスですね、こちら3種類の、映像形式すべて見てきましたよ。いやー、よかったですね、やっぱ先行のハサウェイ。なんだろうな、まあ、もちろん物語の大筋は分かったとはいえ、やっぱその映像美、音楽、そしてキャラクターの描き方、もうどれをとってもすごい、やっぱ劇場作品としてのなんか高品質なものをなんか常々と堪能できて、本当目と耳とか五感がね、もう幸せでしたね。はい。で、まあ 4DX、ドルビーアトモスそれぞれ体感してみて思ったのが、いやー、先行のハサウェイどっちもいいですね。本当に、まあ、もちろん通常で見るのもいいですけど、やっぱりその特に 4DX とか、まあ、金額が高い分ね、やっぱアトラクション感があるといいますか、 4DX に関してはその実際に、まあ、映画を見ながら、まあ、振動であったり、まあ、空気だったり、あとは水とかね、まあ、いろんなこう演出がねこう加わることによってより、まあ、没入感のある映像を楽しめるわけですが、ハサウェイめっちゃ良かったですね。特にモビルス戦のね、戦闘シーンの、特にあの空中でのこの軌道のグワッていうシーンとかの、やっぱあの動きに合わせてね、こう椅子が動いたりするので、そこはやっぱこう、なんか両脇にね、今、こう、手すりというか、持ち手があるので、まあさながら自分がね、あのコックピットにいるような気分に味わえるっていうのは良かったですね。あと、オーディックス良かったのはあそこかな。あそこハウンゼンの瓶のあのハイジャック感が、まあ、あの銃を撃った時にしぶきがパッてなるシーンがあるんですけど、あそこでね水がべっちゃいくんですよ。あれがね本当に何でしょうね、見てるとあっちみたいな感じのね、なんだろう、あれ相当リアルに感じましたね。あれ個人的にちょっとびっくりしたのもありますけど、あの 4DX ならではの面白さだったかなと思います。でドルビーアトモスに関してはやっぱりスピーカーの数が多くて、よりねその出るべき場所から音が流れるっていうのがあったので、なんでしょうね、もちろんやっぱその普通の劇場でもやっぱ迫力あるあの音を楽しめるんですけど、まあ先行のハサウェイの時にやっぱ音がいいっていうのは前の動画でもお伝えしたんですけど、まあ、それをより堪能できるのではないかなと思います。特になんかすげえ細かいとこなんですけど、例えば先またこれハウンゼミのとこなんですけど、ハウンゼミでケネスとギギが、まあ、お話ししてるタイミングの時に、普通に見てる時ってあんま感じなかったんですけど、実際なんかそこでやっぱ耳を澄まして聞いてると、まあ、いわゆるハウンゼミの乗客のね、なんか喋り声とかが若干聞こえるんですよね。まあ、それがよりなんかそのドルビーアトモスで見た時に鮮明に感じたので、それに関してはやっぱり、やっぱ音の質がいいからこそのいろんなね複雑な音の絡みっていうのを楽しめるのもポイントなのではないかと個人的には思いました。はい。で作品内ですね、個人的にまあこの作品中で一番好きだったポイントとか、なんか一番好きっていうかもうどこも好きだったんですけど、結構ね注目だったポイントが、まあまず掛け合いで好きだったのはレーンと捕虜になったガウマン、ガウマンの2人のね薬が出た後の戦闘シーンの時に、まあ、ガウマンがねめっちゃレインにアドバイスするんですよね。まあそりゃ死にたかないもんなと思いつつ、まあ、そこの部分のやっぱ掛け合いがすごい僕は好きでしたね。ガウマン先生のモビルスーツ講座みたいな感じで、あそこはすごいなんかスピード感もあったりし、すごい僕は好きな、シーンでした。あとですね、描写的に好きだったのがギギとハサウェイ2人が最初に、まあ、語り合うシーンですね。ロビーみたいなところで炭酸のねドリンクを、確かハサウェイが黄色いね炭酸と、ギギが青いブルーハワイみたいなねドリンクを飲んでたと思うんですけど、あそこでの掛け合いで何でしょう、普通にしてる時は別にそのグラスって何でもなかったんですけど、ギギが結構かっハサウェイに対して確信に迫るような部分、疲れた瞬間にハサウェイ本人はそんなには動揺しているような雰囲気出してないんだけど、そのグラスがね多分暗示なのかわからないんですけど、すごい結露してるんですよね。なんかすごい水がこうついてて、なんかこれ焦ってんのかなみたいな感じの描写があったんですよね。
でそこの部分ですごい気になったっていうか面白いなと思ったのが、もちろんハサウェイの部分では結構目立ったんですけど、逆にハサウェイがギギに対して言葉を返すし、そこの時にそのギギのグラスがそっちも結露するんですよ。でよく見ると、まあ、3回目の時に改めて思ったんですけど、そのシーン以外でそのドリンクが結露してないんですよね。そこがねやっぱなんかこういうなんだろう、2人ともその表情っていうか、まあ、汗とかでね出してない分、なんかこういう比喩的なものとして今回グラスを使ったのかなというところで非常に興味深いシーンでしたね。まあ、最後ねギギが出てった後ハサウェイのグラスびっちゃびちゃでしたよね。よっぽど焦ったのかなっていうところの暗示だったのかなと個人的には思いました。あそこ結構好きでしたね。そして最後はやっぱ音ですね。音、まあ前回も言いましたけど、まあ、モビルスーツの駆動が本当に良かったですね。なんかガンダムっぽくな、ガンダムっぽいんだけどガンダムっぽくないっていうか、なんだろう、ハリウッド系のなんかロボットの映像とかで出てくる音に近いような雰囲気もあって、なんかすごい品質感が高品質な感じ、よくわかんないなこれ、まあ、とにかくすごい良かったんですよね。特にメッサーのねヒョンヒョンというような駆動音とか、あとなんか前にあんまり聞いたことなかったバーニアの音とか、あそこすごい気持ちよかったですね。そう、綺麗で気持ちよかったんですよ。で、あとさっぱ一番やっぱこれも結構皆さんもいいなと思ったところかもしれませんけど、ペーネロペのね、ペネロペ、ペネロペ、キャラクターによって発音が違ったりしましたけど、そのペーネロペの飛行士のねフィアーンの音、あれかっこよすぎるでしょっていう、あの音最高でしたね。なんかあの音ずっと聞いてたくなるぐらい心地いい音でしたね。はい、といったところで、まあ、まだまだちょっとハサウェイめっちゃ語りたいところいっぱいあるんですけど、まあ、今回はこんなところにしましょう。はい、それでは、お楽しみになりますこちら先行のハサウェイの2週目の特典です。今回もこちらフィルムでございました。フィルムが今回、前回がですね機動戦士ガンダムの劇場3部作だったんですけど、今回はゼータとゼータ劇場版の3部作と逆者と、あとは、ダブルゼータ、そうダブルゼータですよ、ダブルゼータですよ、ダブルゼータのフィルム入ってんだって、すごい嬉しいサプライズだったなと思ったんですけど、いやーダブルゼータのねフィルムとかがあると嬉しいですよね。では開けてみたいと思います。いやーダブルゼータ系の何かがあったら超嬉しいな、来てほしいな、来てほしいな。さあ開けましょう。さあ、まあいつも通りですね、多分チラシが入ってるんでしょう、チラシチラシ、まあそうですね、チラシが入ってます。これはあれですね、あれです、コアファイター、コアファイターじゃねえや、 G のレコンリスタですね、 G のレコンリスタの、まあ、視聴券が入ってるチラシですね。あ、今回チラシもう一個入ってないんですね。なんかいろんなねグッズの情報とか書いてあった。あとはもうあれですね、フィルムだけっぽいです。これねわかんないんですよね、最初どこにあるか。あったあったあった、これですね、いきます。でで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 ん、こちら、おこれいいんじゃないですか、じゃーんはい、これ逆者のシーンですね。ギュネイとクエスのちょっとイチャイチャしてるところのシーンですね。これはいいな、これはいいぞ、これはなかなかいい、まあ、ダブルゼータのねフィルムじゃなかったのはちょっと残念ですけど、これはいいね、やっかまれちゃいますね、ギュネイが、はい、それトンボ帰りのとこですね。いやこれは割といいな、まあ、ギュネイ僕結構好きなキャラクターなので、まあこれは個人的にはなんか満足感ある、フィルムでしたね。はい、ということで今回の、動画は以上となります。いやハサウェイもう一回ぐらい見に行きたいですね。よし、まあ落ちた目にまた見に行きたいなと思います。はい、また、今ですねちょうどこちら新しいガンプラも作ったりしますので、完成しましたら、YouTube などでご紹介していきたいと思います。ぜひチャンネル登録、高評価ボタン何卒お願いします。それではまたお会いしましょう。またね。